いじゃん。いつまで怒ってんのよ。ちょっと寝坊しただけじゃん。いつまでも怒ってるとさ、今日台無しになっちゃうぞ。分かったよ。じゃあちょっと待ってろよ。ほら、お前の大好きなダンフィー。狂気な声だからさ、こうして2人で連れて帰ろうよ。ごめんな。